皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。ということで、これから一っ走り行ってまいります。改めまして、おはようございます。ドワークです。明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いいたします。ということでね、今からちょっと初日の出暴走じゃありませんけど、初日の出を見に行こうと思ってはいるんですけれども、なんだろう、初日の出を、その日の出を見に行くというより、あんまりそこにこだわりはなくてですね、初日の出が出たところをただ走っていたい、いや、ただ走るためだけの口実ですね。それで初日の出とか興味ないので、あまり、ただ、なんか、なんだろう、そういうね、イベントごとに参加したいなみたいなことを思っているだけで、今、ただ走っています。はい、でただいまの時刻が、だいたい5時半ぐらいです。ちょっと出遅れた感はあるんですけど、まあね、初日の出を拝むというか、 日が出てくるところを拝むというわけではないので、まあいいかなとは思ってるんですけど、日の出が確か6時51分ぐらいだったんですよね、調べたら。だから、今からちょっと東京ディズニーランド方面に行こうと思ってるんで、まあ1時間あれば着くでしょうみたいな、なのでいい時間帯なのかなとは思ってます、ね、結構ギャラリーいそうだから、このとこどうなんだろうね。そこを別に行ったことがないので、どういうところか分かってないんですけど、まあ初日の出ということもあり、プラス、東京湾っていうこともあるので、まあ人はいっぱいいそうな気はしてます。今298号線走ってるんですけど、バイクはまあちらほらっていったとこですかね。そんなに別に多くはないです。これがまたね、なんか茨城方面とかになってくると増えてくるのかもしれないんですけど、東京湾方面なのでそこまでいないっていうことなのかもしれないですね。で、2023年、私のモトブログは、このダブルから始まったわけですが、今年はね、ダブルを多く乗りたいなと思っていて、去年はね、ちょっとね、ハーレーがやっぱ多かったかなと思いますね。ハーレーやっぱね、ジョッキーだからなのか、乗ってて楽しいですよね。で、なんかたまにこのダブルの音を聞きたくなるっていうか、ダブルの車検が切れてたっていうのもあるんですけど、で、今年は、北海道ツーリング、北海道のダブワンミーティングにも参加したいなとは思ってはいるんですけど、休みが取れるか分かんないんですよね。まだ意欲としては6月ぐらいの北海道のダブワンミーティングに参加したいなとは思っていて、ということもありとダブルにちょっと力を入れていこうかななんて思っています。なんか東の空は若干色づいてきましたよ。日が昇り始めておりますね。あと私のダブルもね、ちょっとやれてて、サビが目立つので、もうちょっと、サビはちょっと、そぎ落とすなりして、
んだ今。やべえ、なんか捕まったかと思った。コヤンキーが守れてましたね。故障なのかな。故障でわざわざなんか警棒みたいな、なんていうの、発煙筒じゃないけど、あんな振り回さなくない。別に一個。あ、で話がそれましたが、そういうちょっとね、サビはいいんですけど、やっぱ汚れっていうのかな、まあ、油汚れだったり、あとホコリだったりと目立つんで、そこはね綺麗にしていきたいなと思ってるんですよね。まあ、ただ拭いてちょっとなんだ磨いてあげて輝きを取り戻してあげればいいかななんて思ってるんですけど、このねやれ感とね、このピカピカ感のね、もう境目っていうのかな、が難しくてね、どうしたもんかね。ピカピカにするといろんなところをピカピカにしたくなり、かといってこのね、私はタンクが結構いい感じにやれてるので、そのやれ感となんだこのピカピカ感とのコラボがどう映るというかね、わかるかな、この見た目の問題、まあ好みなんでしょうけど。ほらほら、若干明るくなってきたよ。この明るくなってくるらへんがめっちゃ寒いんですよね、凍えちゃう。例えば今マイナス1度ぐらい、まあ0度としよう。そうなった場合のこのバイクの体感温度って何度なんですかね。まあ、60キロで走ったとしてどんぐらい体感温度は、マイナス、通常温度よりマイナス3度から5度ぐらいになるのかなと仮定すると、マイナス3度5度、寒いね。マイナス3度ほどなのかな、もっと低くなりそうな気がするんだけど、ね、60キロだよ。マイナス、いやマイナス10度ぐらいってそんな感覚だけどな。それにしてもダブルのブレーキの効きが悪すぎる。ちょっと調整しないとダメですね。全然止まらない。80キロで飛ばそうもんなら止まるまでにブレーキを踏み始めて思いっきり踏んだとしても止まるまでに多分30メートルぐらい必要だ。全然止まらない。やばい、道間違えた。こっちやんない、俺は嫌いところ。めっちゃ混んでんだけど、これなんだこれ。初日の出暴走の方たちかな。めっちゃ混んでるよ。葛西臨海公園の入り口なんだ、ここ。超混んでる。このゴミ具合、ちょっとあれだね。容易に。私の目的地が混んでることも予想がつくね。まあ行ってみるか。まあそりゃ混むよね。まあそりゃ混むよね。って感じ。いやカメラがトラブってだいぶタイムロスしちゃったな。6時36分、だいぶ空が明るくなってきました。これはもう間に合わないんじゃないの。間に合う、まあ、あさっきも言ったようにね、別に日が出るところを見たいわけじゃないからね。まあいいか。あとここを道なりに行けばいいのかな。いやー
カメラトラブルだよ。だいぶ出遅れちゃいましたよ、本当に。いきなりね、カメラがストップして、SD カードが読み込めませんって言われちゃいましてね。ここまで来てと思いましたけど、まあ、カメラ再起動したら直りました。待った時は再起動。なんか路中の車が多いのはこれ昨日で見る人たちかな。うわめっちゃいる。木が立ってると思ったら木じゃなかった、人だった。めっちゃいるやん。帰ろう帰ろう。あれ、なんだ、下にどうやって降りられるんですかね。全然わかんないな。これどうやって降りられるんだろう今。